皆さん、明けましておめでとうございます。これが新年に入ってから一番最初の動画の撮影になるんですが、2018年もライバロリをよろしくお願いいたします。ということで、まあ今日何やるかなんですけど、今更なんですけどポケモンの福袋買ってたので開けていこうかなと思います。メルカリ見たらまだポケモンの福袋を1万円ぐらいで売ってたんですけど、これ自体は4000円で買いましたけど、メルカリでは今1万円で売ってました。中身なんだけど、僕他の人の開封動画3つぐらい見ちゃったし、ある程度こういうものが入ってるっていうのは知ってるんですけど、なんかそこら辺の違いとかも楽しみつつ開けていければいいなと思いますね。これそもそも袋がそのまんま使える説あるから結構いいよね。早速開けていきますか。じゃあ僕気になってたのが一つあるんですけど、これ陰キャ代表ひどいでね、これツイッター見てても福袋の開封動画見ててもどの袋にも入ってたんですけど、もしかしてひどいでって人気ないポケモンなの？アニメでは結構出てきてますよね。まあでもゲームのポケモンでは対戦においては結構見た目も陰キャっぽいし、前髪で目隠しててね、戦い方も陰キャっぽいんで嫌われてるからあんま売れてないのかな。木狼、中国産不思議だね。ピカチュウのぬいぐるみ、ここら辺はなんか他の人見てたのと一緒だな。キテルグマ、ちなみに僕福袋を2つ買ってたんですけど、まあ、1個いらなかったんでメルカリで売りました。イワンコのキーホルダー、ニャビー、アマカジのぬいぐるみ、ちょっと分かりづらくなるんであれですけど、このルカリオのやつは入ってませんでした。ちょっとどかしとくわ、飾りで置いてたけど。中国産ラプラス、木狼めっちゃ入ってるな。なんかモンスターボール、これ僕がよく動画で投げて遊んでるやつですね。でかいキテルグマ、ピカチュウの尻尾のなんかつけるやつ、あとこれ、これ確か福袋限定でピカチュウと木狼とアローラロコンのやつがあったはず。僕のやつはピカチュウが入ってました。なんか無難なところですね。アローラロコンがなんか一番人気ない気するな。とか言ってたらアローラロコンのフード付きタオル入ってました。ここが首通すとこなんですけど、もう絶対にこれ子供用ですね。まあ、子供ができた時に使えるかもねっていう。リーリーとコスモックのでかいカバン、これも絶対僕が個人で使うことないから子供ができた時用とかかな。あとちっちゃいのがね、なんかいくつかあるんですよね。ピカチュウのバッグが入ってますね。京都って書いてあるけど、京都タワー八つ橋、これやっぱり僕が3ヶ月前まで京都に住んでたことを見越していつでも思い出に浸れるように入れといてくれたのかな。京都のポケモンセンター懐かしいっすね。あそこが一番人少なくて通いやすいポケモンセンターだったわ。東京タワー、これはポーチ的なやつだね。でこれで最後なんですけど、まあ、これもね何が入ってるか知ってるんだよな。まあ、とりあえず開きますけど、これカードケースっていうか多分名刺入れみたいなやつですね。これ多分確か2種類あったはず。これとこの紺色バージョンと紅色バージョンがあったはずなんですけど、これなんか結構普通にこの福袋の中では一番いいもの説が強い。以上。4000円分の価値は余裕であったけど、自分で買うかって言われるとなんかウームみたいなものをばっかでしたよね。個人的に嬉しかったのは、やっぱこれと、まあ、あとはこの袋だね。この袋普通に開け閉めできるようになってるから、この袋自体で普通に使えるから、この2つが一番嬉しかったかな。また来年も、来年までも僕がポケモンを好きでいたら買ってみようかなと思います。バイバイ。